93ですね。今年。はい。現役ですか？現役。現役で、まだなんないと思うんだけど。5月の節句に使う。これいろいろ飾りがつくんですね。コツというか。今なんかも中見てご覧になると分かると思うけど、平均にね、なるべく平均って材料によって出っ張ってるとこが全然つかないとかってね、長年の勘っていうしかないですね。去年ですか、園遊会に誘われ招待されて、近藤さん天皇陛下がお声掛けがあるからちょっとって、天皇さんから皇后さん、秋篠宮さんとか10人ぐらい順番に、みんな宮様方もそういうのを知ってて、ご苦労様でした。人によって違うけど刃物はいろんなのあるんですよ。こっちあたりだと漆火希望っていうんです。まあどんどん叩いてこういう刃にして自分で作って、それでここから削っていくのを割れっつうのがあって、型の割れね、それをこうやって押していく、こうやってまあバリ取りですね。でも割れだからこういうふうに当ててここを取っていくと。こんな感じですかね。これをまあ研磨かけるわけですよ。
やこれフィルターで。
100年ぐらい前だと思います、これが作られたのは。この命があったんですけど、新しいものに作っていきます。こんな感じ。面白いか。
と柔らかいかもしれない。ちょっと柔らかいかも。よいしょ。
いしょ。
使うのこんな水の剣。
刀作りで一番ドキドキする瞬間。お、来てる。来てますね。来てますね。武器なんだけど持った時に幸せな気持ちになれるような、そういう刀を作りたい。ありがとうございました。こちらこそ。これはここの言葉でゴンド。そして小筋をかけます。塗りは痛くないしね、冷たくないの、塗りも。このバラは。
これはここの言葉でゴンドゴンドゴンドって言います。ゴンドを取ります。でこの釘を使います。でこれを普通は水車で打つんですけども、この手回しの機械で柔らかくします。はい、お願いします。このまま置くと2回。まだ少し硬いので、これ手で打って柔らかくします。一人だけだから。こっちにあるべ。ある。ではバラうずどっからやりますか。この道具の名前。わからない。ないですよね。名前ねえよねこれだ。それがなんか。一番初めにこの芯になる縄を縫います。滑るから水を吹きます。縄は滑りをよくするために凸凹をなくする。
そしてこすりをかけます。こういうふうに滑りやすい状態にして作ります。10センチ取って下からかけて内側をくぐしてでこれを前に向けてこう巻いて頭の作業は終わりました。ある程度の幅を確保しなきゃならないからこう広げて一回にきちんとこう締めてかっこつけていくの。4本ずつ追加していきます。左手でやる。紐こういうふうな芯はここ開くでしょ。そうするときれいにできながらこっちへやってきれいに直して左手で渡します。でこの先っちょのもさもさしたのは下に捨ててしまいます。よいしょ。キノコばかりじゃなくに、その原木も使われなかったんだ。どっちが美味しいってあるんですか。ナンバーハは辛いの。辛いの。バリは美味しいよね。禁止されてるものいっぱいあります。自分で作ったとこは絶対飲めなかったの。よいしょ。今こう人気あるんだろうね。こう開いてね、3分の1かけて前の動作。後から直すにね、1回できれいに直すの。はい、こんにちは。俺挟まねえからさ。一本で。一本で。バラムズね、いやもうこれ
70年もなるの。学校体育のは我々が入りやったの。今弟子36年いた。みんなバランス作るでいいですよ。なかなか一人目だね。12センチになったらば巣をつけます。これ巣って言います。巣の作り方はこうさえでひねります。はい、これで2つ完成します。今度は巣の補強をします。回します。そしてこの内側を持ってきて前で、はい、これでなでしょう。お尻の今度はお尻をつぼめるほど考えて始めます。ちょっと脅さないでよ。
24センチだったよね。24センチのお尻もこれで完成です。お尻にやっぱりまたつというのがあります。これを作ります。これが技術いるね。技術がいるんです。これね、やっぱりこっちだね。はい、ちょっと待ってね。外側の長い方を内側にくぐします。外側のやつをくるっと一回しして内側のやつを背中をくぐしてここに刺します。こうするの。どっちも完成しました。ここをくぐしてね。
はい、完成。はい、これあげます。どうぞ持って行ってください。昭和18年、7年までか、台湾でやったのよ。戦争が激しくなって、岩手に帰れなくながらって、昭和17年でね、19年で帰ってきたの。そしたら、潜水艦の客船が狙わいでね、で、駆逐艦が5円つでやったから、追い回して、助かって。よいしょ。乳業やって乳業100トンやってたの震災で草が放射能で大震災で草なくなったわけ。それからわら製品作るの始めたの。今北海道さん行ってみてともなかなか北海道さん行きね。娘行ってるから北海道さん。
じいちゃんが89歳でも現役でやってくれてるおかげさまなんですけど、ナイフとかもですね、自分が作ったやつを使ってくださる方がいて、お客さんがいてくださって続けることができて本当嬉しいし、もっと上手になりたいなという気持ちで今、じいちゃんと父のもと私は頑張っているところです。